目回るぐらい上がらない。スタバに持ったやつなかったなんか名前くらいなんなんですか。香りなんですけど、もう体だったりあの空間につけられるもので。いい匂い。ありがとうございます。うん、甘めか爽やかめでしたらどちらがお好きですか。うん、甘い系かな。あ、甘い系の香り他にもお渡ししてもいいですか。はい。ありがとうございます。ここどこのメーカー。フランスなんですけど。うん、さすがフランス。そうなんですよ。お水が綺麗な南の地域で作られていて。ビーガンフレグランスなのですごくあの家庭が厳しくって、この体に混ぜる50品目の添加物は使っていけないとかの家庭があるので、日本とフランスと中国にしかお店がない店舗になっています。ありがとうございます。この香りお好きなんですか。うん、部屋には置いてるけど、今その隣の、隣のなんか、どこか、スリランカかな、ありましたよね。はい、食べました。そうか。いいですよね。いや、あんまり好きじゃなかったな、かった。そうなんですね、うん。ちょっとアジアンテイストな感じが。そうそう、はい、スリばっかりだった。あ、そうなんですね。そうなんです。こちらも、あの、フランスのパリ。あ、そうですね、パリ、うん、パリももう移民だらけやで。そうですよね。何年も前に中国してたの。あ、そうなんですね、うん、よく海外にそうそう、ヨーロッパに行ってるんだけど、スケジュールストーカーだらけだからまた戻っていく。あ、ストーカー、うん、あ、そうなんですね。何か活動、そうそうそう、いろいろやっててんけど、芸術活動もやってたけども、ストーカー多すぎてんの、ヨーロッパからね。すごいです。絵を描かれて。うん、まあ、絵みたいなのさ。そうなんですね。すごいです。で、市長選挙に立候補したの。あ、そうなんですか。ネペンサいう名前で。あ、見たことある？優しい。すごい。すごい、お会いできて。あ、こちらこそ。さすがフランス。じゃあもう買って帰るわ。買って帰るわ。2回目の香りが結構好きだったけど。2回目の香りどちらでしたかね。甘めのやつなんですけど。フィナーレですかね。そうなんですね。はい、そうです。すごいです。パリではこの芸術活動をしてらっしゃる。いや、基本アムステルダムに似ててんけど。アムステおしゃれですね。いやいや、もうそこ犯罪者ばっかりで、もうめっちゃいじめられてんやん、ストーカーに。ストーカーに何でストーカーされるんですか。なんかもともとここで原発事故起こった時に2011福島原発事故の裏側本を書いて、そっからストーカーがひどくなって、あ、それは、ファンっていうより必要に、もうそう、もう不要に権力による圧力、で芸術活動も結局圧力で潰された。すごいですよ。本作家やってん、まあ作家とかやりたかなかったんけど、芸術家やってんけど、なんかストーカーが多すぎて、もう逆恨みばっかりなんですね。そうで選挙出ても結局最下位当選。そう、完全な不正選挙やな。もう開票と同時に落選みたいな。すごいです。怖いですよね、
最近の選挙って、うん、だからもう不正選挙丸出しやねんな。アメリカでもね。そうそうそう、だからもう日本なんか簡単にできるいや怖いですね。なんかそんなのがまかり通っちゃったら、そうそうそう普通に民主主義で芸術家をこうやって逆恨みされるっていうのがね。そうですね、さすがフランス優しいな。フランスぐらいしかもう残ってないんちゃうかな。あ、そうなんですね。もう昔からでもフランス味方やってんや、この日本メディアおかしいおかしいって言い続けてたのに知らん間に共産主義化してみると。あ、フランスもですか。そう、フランスぐらいやってんや、はっきり言うと味方。え、それが急に寝返った感じになってシャアなしにアムステルダムになって。あ、そうなんですね。アムステルダムはまだちゃんと、もうもろやばい。あ、やばい。そう、警察もやっぱ役中が多いから。警察がですか。そうそうそう、警察が役中、公務員とか取締る側なのに。そうそうそう、もう空港ね出るとこの検疫官もフラフラのジャンキーみたいなのやってんの。それが俺を不法滞在やみたいな。いやいやいや違うから。どのぐらいの間フランスにおられたんですか。一応会社立ち上げてやってんけど、結局ストーカーだらけで会社が全く機能せえへん買ってもう会社に。そうなんですね。何の会社をされてたんですか。もうアート関係の。 あちょっと見てみる。え、見たいです。すごい、あ、そのバッグ素敵だなってずっと思って。あ、そうなんです。見て見て、こういう、うわー綺麗。触っていいですか。触って触って、見て見て見て、全部見ていいよ、いっぱいあるから。え、これってそのグラフィックというか、そのパソコンでやられるデザインなのか、もう直接書いたものを。まあ書いたやつもあるけど、これはほぼパソコンでやる作業。すごいね。まあ今は iPhone やけど。 iPhone でできるんですか。そう。うわー綺麗。え、すごいです。あ、ちょっと怖いですこれ。え、すごいちっちゃく選手が。え、綺麗。え、すごい。だってこれアムステルダムの運河やね。ってこれぼかしてるわけじゃなくて、ぼかしてるようなそうそうに見えるように描いてるわけですもんね。かっこいいです。 ありがとう。で、こうやって YouTube も流して、こういう組織犯罪やめよう、人権侵害やめようって活動してるのにみんな無視する。YouTube もされてらっしゃるんですね。もう仕方なしに。すごい。普通に芸術できるとこ探してるのにみんなストーカーばっかりになって。とかでその個展とかって、もうインスタグラムでやって、はい、このアカウントでネペンサディロジャーって言うんですけど、すごいです。この名前で選挙出て、はい、これも何選挙ポストになってんけど、すごいですね。新しいですね。そう、みんな無視。そうだったんですね。すいません、全然もう。めっちゃいじめられるのなんでやろうな。ですよね、でもね、朝もこういう、あ、ゾロですか。あ、似てますね、なんだかすごい。ワンピースで現社会を描いたもの、ね、あ、そうなんですね。これあれ、ジェルマ66言うと、はい、ジェルマ聞いたことない、サンジの弟か兄か忘れる。あ、ガジェルマ66って言うんですね。そうそう、ジェルマ66、この辺ジェルマ66の人。すごい面白い。かわいいですね、絵がポップで。ポップやんな。はい、かわいい。こんだけのアーティスト維新使わんとストーカーして成りすまして選挙が通るっておかしくない。あ、維新維新と戦ってんや、維新が気持ち悪いから。あ、維新、あ、そうなんですね。あ、維新。そうそうそう。もうなんか吉本別体でもう反社みたいな汚いアートなのが嫌いだから、ね、戦おうとしてんの。あ、じゃあ、あのマスコットも気持ち悪いやろ。キャラクターでしたっけ、維新の。あんまり覚えてないけど、何かわかんない。まあ、なんせデザイン悪いなと思って。知ってる。綺麗ですね。アムステルダムの風景をこんな感じ。そうそう、ダム広場はこの辺にあって。へー、綺麗な、すごい、なんか絵になる。本当にその通りですね。ただ芸術活動させてくれへん。
そうですよね、なんだかなんでこんな冷たいんやろな、芸術家とか坂浦の人や作家とか。そうですね、削減しないとみたいなところで削減していっちゃうんですか ね確かに。なんかお金お金になってね、結局お金で全部買えるみたいな社会になって、結局それ詐欺集団がお金支配してるから、だから税金も結局そういう詐欺集団が狙うんですよね、世界中で。そうなんですね、すごい。どうやってその真実にたどり着いたんですか？いや、昔からもうおかしいなと思って活動していくうちに、あ、もうこれで全部理がかなって全部つながるなっていう。そうですね、あ、それなんか買って帰るわ。 ありがとうございます。すみません、フノーレとかもすごくおしゃれな方が選ばれる香りなので、いっぱい。これやったっけ？あ、ちょっと甘いっておっしゃってた。あ、こちらも、あ、こちら金木犀の香りで。あ、金木犀の本当にいい香りなんです。あ、あ、いいの？はい、